うも、りょうすです。まさかですけど、痩せたいからといって食事をとにかく減らしたり糖質を抜いてナッツばかり食べたりしてないですよね。それどんどん痩せにくい体になるので今すぐやめてください。でも大丈夫です。この動画を見終わる頃にはあなたは体脂肪を落とすために必要な食事が理解できて痩せ体質を手に入れることができるでしょう。ということで今回の動画では体脂肪をごっそり落とす食事法3選を紹介します。この動画では食事を減らしても体脂肪が減らない理由と体脂肪だけを狙って落とす方法を3つ解説します。せっかくダイエットをするなら頑張るよりも楽に痩せたいですよね。ダイエットで理想の体型になったらその後どうなりたいですか？その体型をキープして楽しく過ごしたいはずです。きっとあなたは今忙しい日々の中で食事を頑張ったり食べたいものを我慢したりしていると思います。お腹が空いていても痩せるためにと量を減らしたり好きな食べ物も食べたら太るからと気合で我慢したり家族と別メニューを作ってダイエット食ばかりを食べてみたりそれでもなかなか痩せないそんな悩みを抱えていると思います。その気持ちはすごくわかります。僕もダイエットをしていた頃はとにかく食事を減らせばいいと思っていました。お腹が空いていても空腹で脂肪が燃えるからと耐えてみたり高カロリーだからと外食や飲み会も全て断っていました。家族や友達と同じ食事を食べるのが怖かったので一人だけ鶏胸肉とブロッコリーだけみたいな食生活をしていたこともありました。そうやって痩せるためにいろいろ頑張っているのに結局痩せずに絶望していました。僕がサポートしてきた多くのお客様も食事を減らせば痩せると思ってどんどん減らし運動も頑張っているのに全然痩せないと悩んでいる方がほとんどでした。食事をやみきもに減らしている人はどれだけダイエットに食事をとっても運動を頑張ってもダイエットがうまくいかないんです。そもそもダイエットにおいて重要なのは摂取カロリーよりも消費カロリーの方が多いアンダーカロリーを作ることなんですがただ食事を減らすだけではどんどん痩せにくい体を作ってしまうんです。食事を減らすぎると代謝がどんどん下がってしまうので摂取カロリーを減らしたとしてもアンダーカロリーが作れなくなるからなんです。とはいえ SNS では摂取カロリーを1200キロカロリー以下にしたら痩せるなんて情報があったりインフルエンサーたちがアップしている食事は低カロリーだったりしてそれで痩せたという人を見れば真似したくもなりますよね。ここまでの話を聞いてじゃあ結局何をどれだけ食べれば痩せるのと思ったかもしれませんが安心してください。ダイエットをしている人の多くは痩せるためにアンダーカロリーが大切だということは分かっていても具体的にどんな食事を取ればいいかが理解できていないだけなんです。あなたも散々 SNS で見た10キロ痩せる食事を真似したり食べたい気持ちを我慢してとにかく食事を減らしたり消費カロリーを増やすために運動してみたりそれでも痩せないからこの動画にたどり着いたんだと思います。あなただけでなく多くのダイエッターが同じように単純に食事を減らしたり運動でカロリー消費しようとして本質を理解できていないから痩せないんです。今日僕がお伝えする体脂肪だけを狙って落とす食事法を実践し痩せ体質を手に入れましょう。今回紹介する食事法を実践すれば無理なく食欲を安定させることができて我慢や辛いことをしなくても体脂肪だけをごっそり落とすことができます。それだけでなく好きなものを食べて満足しながら痩せることができて心も体も安定した状態で毎日を楽しく過ごせるようになります。実際に僕自身もただ食事を減らしていた頃はいくら減らしてもどんどん痩せなくなっていました。でも今日紹介する食事法を実践したことで好きなものを満足するまで食べられるようになって無理に運動しなくても気づいたら痩せることができたんです。ぜひあなたも今回紹介する体脂肪を落とす食事をとって痩せて健康も手に入れる夢のようなダイエットを成功させましょう。今日紹介する内容以外にも今後一生ダイエットに悩む必要がなくなる情報を紹介するので見逃したくない方は今のうちにチャンネル登録しておいてもらえればと思います。本題に入りますが食事を減らしている人は痩せません。厳密に言うと食事を極端に減らしすぎている人が痩せないんです。なぜなら食事を減らしすぎると基礎代謝が下がって消費カロリーが減るからです。食事を減らしすぎると生きていくために必要なエネルギーが足りなくなります。エネルギーとは車で言うとガソリンのようなものです。車はガソリンがなくなったら走らなくなるだけですが人間はエネルギーがないからといって働きを止めるわけにはいきませんよね。脳や内臓を動かして生命を維持しないといけません。そこでエネルギーが足りなくなると体は飢餓状態と判断します。飢餓状態で生きていくためには少ない水や食料でも生きていけるように体が消費するエネルギーを減らすしかありません。つまり省エネモードになるんです。たまに山で遭難した人が少ない水だけで何日も生き延びたなんてニュースがありますがこれはまさに省エネモードになって消費エネルギーを減らし生命を維持していたということです。
この時に体が減らすエネルギー量は基礎代謝量です。基礎代謝量とは内臓やの筋肉を動かすために必要なエネルギーで、体が生きていくために最低限必要なものです。これには運動などによる消費カロリーは含まれず、黙って寝ているだけで消費されています。この基礎代謝量は消費カロリー全体のうち6割を占めています。1日1800キロカロリー消費する人であれば、1080キロカロリーは基礎代謝の消費カロリーで占めているんです。結構大きいですよね。この基礎代謝量は食事の摂取カロリーを減らしすぎると減ってしまうんです。何もしなくても1080キロカロリー消費できていた人でも、食事量を1000キロカロリーとかに減らしてしまうと、省エネモードになって基礎代謝量がどんどん減ってしまいます。そうなると食事量を減らして摂取カロリーが減ったとしても、アンダーカロリーが作れず脂肪が燃えないんです。脂肪が燃えるメカニズムを詳しく説明する次の4ステップになります。1、体のエネルギーが減少すると脳が脂肪分解命令を出す。2、脳内で脂質動員ホルモンが分泌され、脂肪代謝分解に関係する酵素リパーゼが活性化する。3、リパーゼの働きにより脂肪細胞が脂肪酸とグリセロールに分解される。4、脂肪酸が全身の筋肉に運ばれ、ミトコンドリア内で酵素と結びついてエネルギーに変換される。摂取カロリーが多くても少なくても、エネルギー不足にならなければ脂肪が燃焼されることはありません。例えばあなたが1800キロカロリー消費できる体だとしたら、1800キロカロリーの食事をとっても体重はキープできます。痩せたいと思って摂取カロリーを1600キロカロリーにすれば、1日あたり200キロカロリーのアンダーカロリーを作れますよね。脂肪1キロは7200キロカロリーなので、7200÷200=36、つまり36に続ければ1キロの脂肪が落ちる計算になります。でも食事量を極端に減らして1200キロカロリーとかにしてしまったらどうでしょう。最初は体重が減るかもしれませんが、少ない摂取カロリーが続くと生命を維持するためのエネルギーが足りなくなりますよね。すると1080キロカロリーやった基礎代謝量が省エネモードに入ることで減ってしまいます。これがどのくらいまで減るかというはっきりしたことまでは分かりませんが、1200キロカロリーの食事をとって消費カロリーが1200キロカロリーまで減ってしまうと、低いところで摂取カロリーと消費カロリーが釣り合うので、アンダーカロリーが作れません。アンダーカロリーが作れなければ脂肪は減らないので、どんなに食事を減らしても痩せないんです。しかも普段から食事を極端に減らして食べたいものを我慢していたら、反動が来る可能性が高いです。摂取カロリーが1200キロカロリーで体重がキープできていても、反動で2000キロカロリー食べる日があると800キロカロリーのオーバーカロリーになってしまいますよね。先ほど話したように脂肪は1キロ7200キロカロリーなので、7200キロカロリーは800=9、つまり800キロカロリーのオーバーカロリーが9日続くと脂肪が1キロ増える計算になります。でもここで基礎代謝が減っても運動を頑張れば消費カロリーが増やせるんじゃないのと思う人もいるかもしれません。基礎代謝量は6割なので、残りの4割を増やせば消費カロリーは増えますよね。この残りの4割には生活活動代謝と食事誘発性熱産生があります。運動での消費カロリーは生活活動代謝に含まれるんですが、運動でカロリーを消費するのってかなり大変なんですよ。お茶碗1杯のご飯がだいたい200キロカロリーあって、それを運動で消費しようとするとこのくらいの運動量が必要です。ウォーキング1時間、ラジオ体操40分、自転車40分、縄跳び20分、水泳20分。しかも基礎代謝量が減って省エネモードになっていると、体は脂肪を蓄えておこうとするので脂肪を燃やす余力が残ってないんですよ。足りないエネルギーを補充するために筋肉を分解してエネルギーを作り出すので、筋肉量も減ってしまいます。筋肉量が減るとさらに基礎代謝も減って、普通に生活していてもどんどん消費するカロリーが減ります。だから運動を頑張って消費カロリーを増やしてみてもなかなか痩せないという最悪な状態になるんです。この摂取カロリーを減らすと消費カロリーも減るというのはアメリカの実験でも明らかになっています。1919年にワシントンで行われた実験では、通常よりも摂取カロリーを 30% 減らしたところ、消費カロリーも 30% 減少するという結果が出ています。1944年と1945年に行われた実験では、被験者たちは半年間食事の摂取カロリーを制限されました。この時の摂取カロリーは体重の 24% を減らすように設定され、元の体重によっては 1000kcal 以下に設定された被験者もいました。こうしたカロリー制限をしたところ、被験者たちは真夏でも毛布を着ないと震えるほどに寒がり、基礎代謝量は 40% も減少していたそうです。このように食事量を極端に減らしすぎると基礎代謝が減って消費カロリーが減り、アンダーカロリーが作れなくなります。アンダーカロリーを作れないと脂肪が燃えないので痩せないというわけです。じゃあ実際どんな食事を取れば体脂肪だけを狙って落とすことができるのか、具体的な食事法を3つ紹介します。1つ目は適正な摂取カロリーです。ここまで何度も話してきたように、食事量を減らしすぎると代謝が落ちて痩せにくくなります。
1日の摂取カロリーが体重 ×25kcal 以下であれば少なすぎると考えてください。摂取カロリーは体重 ×27 から 30kcal ぐらいに設定しましょう。もし今の時点でどのくらいのカロリーを摂取しているかわからないという人は大体でいいので把握してみることをお勧めします。細かいカロリー計算はダイエットに必須ではありませんが、食べ過ぎていないか食べなさすぎていないかを把握しておくことは大切です。カロリーを設定しても自分の現状がわからなければ、カロリーをどのくらい増やすべきなのか減らすべきなのかわかりませんよね。摂取カロリーを把握するのはアプリを使うと簡単でおすすめです。有名なものだとアスケンがありますが、僕はマイフィットネスパルというものを使っています。使うものは何でもよくて無料のものでいいです。まずは1週間ほどざっくりでいいので摂取カロリーを把握してみてください。意外と食べ過ぎていたりカロリーが足りていないことがわかると思います。例えば60キロの人が現在の摂取カロリーを把握してみたところ 1300キロカロリーだったとします。摂取カロリーの目安は60キロ ×27 から30キロカロリーで1620キロから1800キロカロリーなので、かなり摂取カロリーが少なすぎることがわかります。そこでいきなり500キロカロリーも増やすのは大変なので、まずは1割ずつ増やしていくイメージでいいでしょう。これまで食事量を減らしすぎていた人は胃腸の消化力が弱っていることもあるので、いきなり食事量を増やしても栄養を消化吸収できません。1400キロカロリー、1500キロカロリーと少しずつ増やしながら様子を見て、最終的に1620から1800キロカロリーぐらいまで増やせると理想です。食事を増やす時の注意点は次でお伝えします。2つ目は栄養バランスを整えることです。栄養バランスとは3大要素であるタンパク質、水素、炭水化物のバランスのことで、それぞれの頭文字を取って PFC バランスと言います。厚生労働省が推奨する栄養バランスの目標は PFC が13から20対20から30対50から65、タンパク質が全体の13から20%、脂質が20から30%、炭水化物が50から65%となっています。この値を参考に僕が考える理想の栄養バランスは PFC が20から30対20対50から60、ダイエットのためにはご飯を減らせばいいと勧めている人が多いんですが、食事全体の半分を主食にするのが痩せやすい食事バランスになるんですね。炭水化物に含まれる糖質は血糖値を上げる唯一の栄養素です。糖質が足りないと血糖値が下がって生命の危機にさらされます。血糖値が下がりすぎないように筋肉や肝臓を削って糖を作り出そうとするんです。筋肉も減るし飢餓状態を脱するために食欲が増したりと、ダイエットだけじゃなく健康にもよくありません。しかも炭水化物を増やすと何がいいかって、カロリーや脂質を抑えられるんですよ。三大栄養素のカロリーは 1g あたり炭水化物が 4kcal、 タンパク質も 4kcal、 脂質が 9kcal と、同じ 100g 食べたとしても炭水化物なら 400kcal なのに脂質だと 900kcal になってしまうんです。脂質だけで 100g 食べる人はいないかもしれませんが、とにかく炭水化物の方がたくさん食べてもカロリーが抑えやすいということです。タンパク質も炭水化物と同じで 1g4kcal ですが、タンパク質を含む食材は脂質も含んでいることが多いので注意が必要なんです。炭水化物を摂ると血糖値が上がって満腹感が出るので食欲が落ち着きやすいです。いくら食べても血糖値が上がらなければ、たくさん食べているのに満足感がなくて食べ過ぎやすいんです。血糖値を上げない方がいいと思っている人もいますが、血糖値は適正値の範囲内で変動するのが正常で、上がりすぎるのが良くないだけなんです。この POC バランスもアプリなどで自分の傾向をチェックしてみるといいです。炭水化物は少なく、タンパク質脂質が意外と多い人が結構います。また脂質を摂りすぎると糖質を処理できなくなります。これをランドサイクルと言うんですが、糖質を処理するときには脂質の処理ができなくて、脂質を処理するときには糖質を処理できません。つまり脂質を摂りすぎると脂質ばかりが代謝に使われて糖質が処理できず余ってしまいます。すると糖質が血液中に余っているので、血糖値を下げるためにインスリンとホルモンが大量に出て血糖値を下げようとします。インスリンって血糖値を下げるだけじゃなく、余ったエネルギーを脂肪として溜め込む働きもあるんです。適正量であれば問題ないんですが、大量に出すぎると脂肪が増えちゃうんですね。なので摂取カロリーを抑えても栄養バランスを整えないと体脂肪を減らすことができません。先ほど PFC バランスは20から30対20対50から60と説明しましたが、毎食バランスを整えるのはなかなか難しいですよね。そこで簡単にバランスを整える方法をお伝えします。このバランスで食事をとると POC バランスが自然と整えやすくなります。これもめんどくさい人は定食スタイルを意識すると良いです。汁物、ご飯、主菜、副菜に果物をつければかなりバランスが良くなります。3つ目は間食を活用することです。ダイエットというと間食はダメと思っている人もいますが、実は間食を活用すると痩せやすくなる人もいます。食事を減らしすぎていた人や血色がある人、睡眠不足の人、筋肉が少ない女性など低血糖になりやすい人がいます。
ます。昼間や夕方に強い空腹感、手足の震え、脱力感、イライラするといった症状がある人や、寝ている間に歯ぎしり、食いしばり、噛みしめ、悪夢を見る、何度も目が覚めるという人は低血糖になっている可能性があります。低血糖になると食欲が異常に強くなって、ドカ食いにつながりやすいんです。低血糖で食事をとって急激に血糖値が爆上がりするという、血糖値の乱高下も起こしやすくなります。血糖値がジェットコースターのように乱高下すると、低血糖で食べ過ぎ、血糖値が上がってインスリンが大量に出る、また血糖値が下がりすぎて食欲が強くなる、どんどん食欲が乱れるし、インスリンも出過ぎるという負のループに陥ります。脂肪が燃えるためには、食事と食事の間を空けて空腹時間を作ることが大切なんですが、血糖値が乱高下する人は間食を上手に取り入れると食欲が安定して痩せやすくなるんです。とはいえ、いつでも好きなものを食べていいというわけではなく、間食のタイミングと質が大事です。低血糖になりやすい人は間食で血糖値をある程度上げてくれる糖質が含まれているものを摂るといいです。とはいえ、糖質だからと菓子パンや和菓子などを食べると、砂糖がたっぷり含まれているので必要以上に血糖値も上がりすぎるし、食欲を満たしやすいので間食としてはあまりおすすめしません。おすすめなのはおにぎりや甘栗、さつまいも、フルーツなど自然な甘みのものです。血糖値をある程度上げてくれて食欲も乱れにくくなります。炭水化物を減らしてナッツやチーズなどをたくさん食べている人もいますが、意外と脂質の摂りすぎになってオーバーカロリーになりやすいので、食べるなら量に気をつけてください。炭水化物と一緒にプロテインを摂るのもいいでしょう。食事でタンパク質が十分に摂れない方は、間食でプロテインドリンクを活用すると栄養バランスも整います。プロテインについては別の動画で詳しく解説をしています。概要欄に貼っておくので、そちらも参考にしてみてください。ということで、体脂肪だけを狙ってごっそり落とす食事法は、1、適正な摂取カロリーに設定する、2、栄養バランスを整える、3、間食を活用する、この3つでした。どれも難しいことではなく、当たり前のようなことばかりですが、意外とできてない人が多いです。まずは一つずつにこの後の食事から意識してみてください。現在ありがたいことに2000名以上が登録してくれている公式 LINE では、辛い食事制限や運動せずに3ヶ月でマイナス 7.5kg、半年でマイナス15キロ達成した方も見える本物のダイエット方法という動画を無料配信中です。3ヶ月でリバウンドしない体を作る食事改善マニュアル、1ヶ月半でマイナス5キロダイエット成功者の食事集も無料プレゼント中です。特典は概要欄一番上にある公式 LINE からプレゼントとコムで打っていただければ受け取ることができます。システムの関係上メッセージ数の上限があるので、早めの受け取りをお勧めします。ちなみに今回、体脂肪だけを狙って落とす食事法を紹介しましたが、ダイエットの成功イコール体重が減ることではありません。もちろん体脂肪が落ちれば体重も落ちますが、無理な食事制限で体重が落ちても筋肉や水分が減っただけという可能性もあるんです。筋肉は脂肪よりも重いので、たとえ体重が増えても脂肪が減って筋肉が増えれば、見た目は引き締まって痩せて見えるようになります。ダイエットをしている人の多くは体重という数字にとらわれがちなんですが、体重だけを見て太っている痩せていると判断することはできません。また家庭の体操で測る体脂肪率や基礎代謝量も正確というわけではなく、あくまで参考程度の数値なんです。あなたはただ体重を減らしたいわけではなく、痩せて好きな服を着たり、異性にモテたり、痩せたねと言われたいからダイエットをしているんですよね。そのためには体重を落とすことではなく、体脂肪を狙って落とすことにフォーカスすることが大切です。体脂肪を落とすために運動も大切ですが、まずは食事を整えることが先決です。山のように溢れる情報に振り回されず、自分の食生活を見直して整えていきましょう。一番確実に体脂肪を落とすことができる近道になりますよ。最後になんですが、食事を減らしすぎて痩せない人って今までいろんなことを頑張りすぎてきたんです。食事を減らして誘惑に負けてしまう人も多い中、夕食を食事抜きでサラダと鶏胸肉だけにしてみたり、大好きなお菓子を気合で我慢してみたり、外食を断ったり、そうやって頑張ってきた結果、痩せにくい体を作ってしまっているんです。じゃあ今までやってきたことが意味なかったのかと思うかもしれませんが、落ち込む必要はありません。そうやって頑張ってきた人はダイエットに関する知識をたくさん持っているんです。その知識をうまく使っていけば、これから痩せやすい体を作っていくことは難しくないはずです。そもそもあなたは何のためにダイエットをしていますか？理想の体重になっても好きなものを我慢し続けたり、外食を楽しめないような生活をしたいですか？おそらくほとんどの人は痩せたらキープしたいし、食べたいものを食べて満足する生活を送りたいと考えていると思います。そのためには何かを我慢したり、頑張らなければ痩せない方法ではなく、頑張らなくても続けられることをコツコツ取り組んでいくこと、10年後も無理なく続けられる方法を身につけていくことが大切です。ここまで見てくださった方は、体脂肪を落とす食事法が理解できたと思いますので、ぜひ今日からでも動画の内容を実践してもらえればと思います。今日は体脂肪だけを狙って落とす食事法3選を紹介しました。
体脂肪だけを狙って落とす食事法は、1、適正な摂取カロリーに設定する、2、栄養バランスを整える、3、間食を活用するの3つでしたね。その理由は、過不足なく適正なカロリーを摂取して栄養バランスを整えることで体脂肪が燃えやすくなるからでした。このチャンネルではこれからもあなたが最短最速で綺麗に健康的に痩せるためのダイエット情報を配信していきます。そういった動画を見逃したくないという方は、ぜひ今のうちにチャンネル登録とその他のベルマークをクリックしてもらえればと思います。ということで、今回も最後まで動画を見ていただきありがとうございました。もしこの動画が少しでもためになったなと思ってくれた方は、コメント欄に感想や意見をよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイ。